はい、せーの、おたまぱぎー、キャラケボイスでーす。すみやつくです。ジョマヤカジャマニです。アロンです。トゥッシュ。はい、今回はですね、ちょっとね、解説動画をね、みんなと一緒にやっていこうと思ってます。おしかも今回ご用意した動画はですね、おうちの鈴宮敦が日本代表として世界大会で披露したショーケースを解説したいと思います。マジか。ショーケース、そう、えっ、つまり、はい、2008年に世界のね、バトルオブザイヤーというブレイクダンスで、ね、最大規模のイベントで日本代表としてあちけ回転忍者というね、当時のチームで披露したね、ショーケースがあるんですけど、こちらがね、また結構日本のね、ゲームとかをね、フューチャーしたショーケースで、しかもちょっとね、見るところによるとね、ちょっとアニメ要素も入ってたりなんかね、結構面白いショーケースになってますんでね、それをちょっとみんなで改めて見てみたいなと思っています。ちなみにこのショーケース見たことがないって人います？ないです。あら、意外や意外。あれもない。あら、意外や意外。俺は DVD で見ましたよ。おー、素晴らしい。はい、買いました。ボティの DVD。 回転忍者時代の厚さんのことあんま知らないんですよね。あ、意外だね。そう、特にもう日本代表ね、初めてなったのがね、このショーケースがきっかけで、まあね、日本代表として世界大会にドイツに行ったっていうのがね、まずあるわけなんですけど、あつきはこれは久々見る感じ、ショーケースは。めっちゃ久々に見ますね。10年ぶりぐらい。あれ、意外。結構だね、2008年だから、もう本当にあれ、それ以来みたいな感じ。それ以来見てないかもしれないですね。今から見るわけだけど、なんかちょっとここを注目してほしいとかあったりする？多分ね、当時の僕だいぶハルキとラッシュタに侵されてるんでちょいちょい痛い場面がね、何個かあると思うんですよね。そこ注目してほしいです。注目してほしい。ちゃんとわかるんそれが。俺もね、細かくは言わないけど、俺はちょっとね、感動したのはね、この世界にオタクが降り立ったってね、思った瞬間が、そこを見てほしいなってね、思います。じゃあ早速解説行ってみましょう。じゃあ行きましょうか。ごめん、チャック全開だったわ。バイバーイ。はい、それではちょっと早速見ていきましょう。よし、久々だな。なんかそわそわするな。じゃあ行きます。はい、このバトルオブザイヤーの名物 MC ですね、この二人は。これね、あれなんですよ、で僕の友達が応援しに来てって言って、僕の友達が作ってくれた日本の国旗なんだろ。あ、それは何か、それだから投げて、で、最善に引っ張ってくる。たまたまキャッチしてくれた。だって演出みたいになってんじゃん。すごい。あ、難しい。あ、スタンプ俺はね、俺はこのなんかね、ピンクの T シャツなんだよね。みんないろんな T シャツ。懐かしい。あ、俺これです。この音は、あ、ストリートファイターの。プレイヤーセレクトを。ストリートファイター。あ、これでガチャガンプ。おお、あ、すごい。ダメだ。ダメだ。この作ってくれたの、僕の兄貴の DJ のサイダーで作ってくれました。一応コンセプトは全部ゲームの曲です。いや、今見るとやべえな、やっぱ荒さがすごいっすね。で、その後ね、これ日本のオタクがね、突き刺さるんですよ。あ、来た。はい、あー、完全にラキスタに侵されました。ラキスタ鏡ウォークっていうのを私呼んでた、あのね、ラキスタのオープニングで鏡がこういう風にね、歩いてるのを取り入れたやつだよね、うん、これを決めるよりも絶対にこれを決めるっていう意思の方が強かった。当時は、当時はもう使命感で、使命感に駆られてましたから。俺も当時見てくる快挙だと思ったんだよね、ラキスタをボディでやったっていうのがむちゃくちゃ快挙だなって思った。快挙だよ。すごいと思った。取り入れないよな。じゃあどんどん見てみましょうか。はい、ドラゴンボール。で、これってドラゴンボールをね、使っていいミックスだわね。もうほんとまたね、リーダーのミックスさんがいい顔してるんですよね。ね、合わせがあってから、あ、また日本のお宅が来ましたね。よいしょー。この時僕はね、もうパワースタイル全盛期なんでね、キレてますよ、だいぶ。うわー、だいぶキレてますよ。絶対成功させたんですよ。すごい。
ラウンド2が始まりますよ。ラウンド3？ ラウンド3でしたね。いつの間にか2があった。いつの間にか2があった。クラッシュの早くなるんですよね。うわー、えぐ、やばー、満足感すごいな。これ注目ですよ、これ。俺はね、後ろに触ってね、何をしたかというとね、見てください、このジャパニーズビーツ、いきますよ、SOS ダン T シャツを最後の最後に10年越しに初めて知った。申し訳程度に、ね、春日をレペゼンしに行く。素晴らしい、鏡なんだ。久々に見たけどめっちゃ面白いな。やばいっすね。いやー、なるほど。いや、10年ぶりに見たけど、なんかやっぱ今見るとまた新鮮っすね。いや、当時やっぱね、結果もあんまり正直良くなかったんですよ。バトルにも残れなかったし、だからね、自分的にはね、あんまり見返したくなかったんですけど、やっぱ今見ると勢いがやっぱなんか若いなって感じしますね。で、またね、この時代のさ、流れがさ、スキルからオールラウンダーに踊るみたいな時代のちょうど過渡期にいた時で、この2008年を皮切りに、そっからどんどんね、B-Boyのシーンが変わってったんですよ。オールラウンダーに踊らなきゃいけないみたいな風潮になってきて、だから自分たちはね、その時代の流れにね、思いっきりやられちゃったんですよね。まあでも当時ね、自分が憧れてる先輩がね、やっぱ言ってくれたのがね、すごい嬉しかったんですけど、まあバトルには上がれなかったかもしれないし、時代の流れにも沿ってなかったかもしれないけど、誰よりも自分たちを貫いてたと思うよっていうのはね、あの一言はだいぶ救われましたね。あとラッキースタとハルヒありがとう。ゲームとアニメをちょっとレペゼンしてるってとこもグッときたし、なんかやっぱこう日本を誇らしく思えるショーケースだし、すげえ日本レペゼンしましたね。日本の文化をそこに届けましたね。素晴らしい、ありがとうございました。というわけでね、今回の解説動画はね、2008年の敦貴が世界大会でやった回転忍者のショーケースでございました。またなんかこういうの見たい、ね、そうだね、いろんな、やっぱなんかいろんなね、歴史が垣間見えたと思うのでね、またちょっと解説動画いろいろやってみたいと思いますので、はい、まあ、こんなのも解説してほしい方はどんどんコメントとかお願いします。それではお相手はリアル秋葉ボーイズでした。バイバイ、はい。ガチガチガチありがち、オタクにありがち。